めっちゃめちゃ欲しかったガチャ、ついに、ゲットコイン、キノコ、立体図鑑2!第2弾っていうことで、なんとね。しかも見てこのクオリティ、クオリティすごいのやばくねこれ。しかもこの見てこのクオリティの高さ、あのね、台座がちゃんとこう、かっこいい台座がついてて、うわぁ、卵だけ、あの、カエルのやつ思い出すよね。カエル、ここにカエル乗ってるやつ、昔、いや、あれさ、どんどんシリーズ化して出ると思ったらさ、あんま出なかったよね。ここ、カエルとかいたらもっとよかったんだけどなぁ。カエルはいないと、卵竹。下に名前が書いて、卵竹。で、卵竹が成長するとこうなりますよって、成長の、あの、過程も楽しめるってね。おぉ、最初はこんな卵みたいだけど、伸びていくとね、こう、あ、柔らかい、すげえ、ここ、傘の部分とか卵の部分、柔らかくなってるね。傘の、あ、傘はちょっと硬いけど、すげえ卵の子で形に合わせて差し込むと、うおーめっちゃいいでしょこれ見て、卵竹これマジ欲しかったんだよね。なんかさ、あの、カエルのちっちゃい人形とか持ってたらこれにセッティングしてもいいね。個人的にね。あ、ここに乗せても可愛いんじゃないかな。いいね、いいね、卵竹ね。この卵竹もめっちゃ好きなんだけどさ、俺ちょっと一番大好物だね。いや、美味しいっていう理由もあるけど、卵竹も好きなんだけれども、やはりこれっしょ。もうこれがね、まあぶっちゃけ一番欲しかったんだよね。椎茸。椎茸もあんの？いや、最高じゃない？大好物の椎茸。まあ一番好きなのはエリンギなんだけど、椎茸、おー、質感いいね。キノコの椎茸の質感。木から出てるね。ニョキ、ニョキ。ぶちってちぎりてえな。で、台座ね。ちゃんと、立派な台座もついている。うわ、これはいいわ。名前入りだしね。椎茸。で、椎茸茶を、ここにセッティングしまして、うわ、これ最高。ちょっと見てみんな、これ。やばくない？ここにカエルセッティングしたいね、カエル。あの、キノコとカエル、新しいの出ねえかな？キノコとカエル。あれ、めっちゃ好きなシリーズだったんだよね。まさか、キノコとカエルを組み合わせるなんて、って衝撃もあったよな。台座がすごくいいわ。スイッチカチって入れたらなんか光りそうな感じの立派な台座だよね。椎茸これ欲しかったんだ。俺たち食うの今回の時の椎茸だよね。で、どんどん成長していくとこんなに開くんだね、椎茸ってね。すごい、ブワー！ここまで行ったら美味しくないんかな？なんか、このイメージがあるけど、食べる椎茸はね。まあでもここまで行ったらなんか栄養とかなくなってるのかな、うまくなさそうな感じはしないでもないから開きすぎてるもんな。やっぱこの椎茸が一番うまそうじゃない、見慣れてるっていうのもあると思うけど。めっちゃ良くないこのディスプレイ。いや、たまらんわ。ほんとゲットできてよかった。このキノコシリーズバンバン出してほしいね、どんどんね。いや、椎茸いいな。やっぱ椎茸今回ラスボスかも。卵竹もすごい好きなんだけどね。で、次のやつはもう色がすごい綺麗で、あ、待って、これさ、あ、いや、先に見るか。これめっちゃ綺麗でしょ、これ。な、で、あの、ガチの本物をね、なんか似たような、こんな感じの、グリーン、緑っぽい、まあ、若草竹って言うんだけど、これ、ここにね、下に書いて若草竹、緑色に見える、光ってるように見えるキノコなんだよね。見た目すごいうまそうなんだけど、まあ、毒があるから食えないけど、毒、なんかキノコってさ、ほんとわかんないよね。素人判断でさ、これ食える、食えないって言って、やらんほうがいいよね、絶対ね。似てるやつもあるから、基本的にキノコは売ってるやつ以外食わない方が絶対いいと思うわ。すごい似てるやつあるよね、ほんとね。こっちが毒ありで、こっちが毒なしみたいな。うわ、綺麗だなぁ。若草竹。若草も、いや、グリーンの色は綺麗だよね。でも本体は、ね、黄色っぽい色。まあ、橙っぽいと黄色っぽい色して、なんかちょっと間違ってるかな、これ。入れ方。黄色っぽい色してるんだけれども、粘液が出ててグリーンの。それが重なることによってこういう色になるんだって。このキノコって。すごい不思議だよね。これで完璧かな、ちゃんと入ったね。できた！若草だけ。めっちゃ綺麗だよね、やっぱり、ね。見る分にはね。見る分に。でも毒ありキノコだからな。毒ありキノコが怖いよね、やっぱな。すごい綺麗だわ。あ、ちなみに卵竹も、めっちゃ毒々しい。これこそまさに毒みたいな色してるじゃん。だから毒あって食べられないと思うんだけど、これ実は食えるんだって。食べたことないけど。これ毒っぽいけど、これは食えるらしいんだよね。ただ似てるキノコがあって、そっちは毒あるから、やっぱり食わない方がいいらしい。店で売ってるやつだったら大丈夫なのかな、ちゃんと見分けつけられて。自分でさ、判断しては食わない方がいいよね、絶対キノコってね。
一応このキノコは食えるけど似ているキノコも毒キノコあるから基本的には食わない方がいいということで、卵茸とし、やっぱしいたけだよな、お店で売ってるしいたけが一番いい。そしてね、これもね、俺今回メインディッシュにしてもいいんじゃないかっていうぐらいすごい綺麗な、しかもね本物見たことは、いやでもさ似たキノコたくさんあるからさ本物かどうかわかでもね、これねみんな見てコメントがさ、たまにさ紫のキノコ入ってない、こんな感じの、多分ねあれね、これだと、あこのキノコね、あの裏紫キノコなんだけど、これ見たことあると思う、みんな。これ結構ね近場で生えてない、これでも似たキノコかもしんないよね。セッティングしまして完成。うわ綺麗だね、やっぱすげえ、あの裏紫って名前だけあってさ紫色のさボディがすごい綺麗。ただこの湿ってる時だけなんだって、これ乾燥すると色が抜けて白くなる。ただこのひだのね部分だけは乾燥しても色はついてるままらしいんだけど、乾燥してるところは見たことないんだよね。そっか、葉っぱの置き方は、あ、違う葉っぱかな。葉っぱの、あ、なんか同じっぽいね。この特徴的な切り込みとか。落ち葉は同じっぽい。落ち葉は同じ感じするわ。すごい綺麗じゃない？このグリーンと紫のね、コントラスティングを楽しむっていう。いいね、裏紫超綺麗だわ。乾燥するとさ、色が抜けてさ、あの白っぽくなるっていうのもなんか面白いよね。それなのにひだの部分だけ色が残るっていう、なんか不思議な感じする。うわ、いいね、裏紫とこのやっぱ若草竹すごい綺麗だな。椎茸はうまそうに見えるね。やっぱね、あとレッドボディパワーのね、卵。卵いいな、カエル乗せてえ感じでカエル。そしてね、次の、あー、このキノコも。これさ、前もなんかのガチャでゲットしたよ。しかもね、本物もね、見たことあるような、うん、気がするなー。いやー、地元で見たような気がするんだよね。これあのね、これささくれひとよたけって言うんだけど、これささくれ、ちょっと待って、ピント合ってね、ささくれひとよたけってやつ。ささくれっていうのはさ、このね、あの傘の部分のこのめくれてる部分がささくれみたいで、俺も結構あるんだけど、ささくれ乾燥するとさ、ささくれできるじゃん。だからささくれってひとよっていうのはね、あのね、成長する、あ、これこれこれ、成長するに従ってね、傘の部分が黒くなってってね、そう、あの、もっとグワーって、インクみたいなのに溶けるんだよ、ドバーって。だからそれが一晩のうちに溶けちゃうってことで、ささくれひとよたけっていう名前になった。いや、すごい、ちゃんと再現してるわ。ほんと黒くなって、インクみたいでね、これドバーって溶けるんだよね、下に。一晩のうちに。ささくれひとよたけってなんか名前が、あ、三つある！落ちはこれ。落ちは三つバージョンだね。いやー、最高ですなー。ほんと台座が、この台座がさ、高級感を増してるよね。キノココレクションって感じがする。あ、ちなみにこれで食えるらしいよ。これ。食えるんだって。あ、もちろん溶ける前のやつなんだけど、こんぐらいの状態のやつを食うのかな。あ、しかもね、裏紫も食えるらしい。すごいよね。あんなもん見た目絶対毒じゃん。紫色、この色、明らかに毒じゃんね。でもね、食えるって書いてあったような気がする。もう絶対、なんか、食いたくないけど、毒キノコっぽいから。やはりキノコはさ、あの、お店でちゃんと売ってるやつしか食いたくないよね。怖いよね。これ食えると思っても、だから似てるやつたくさんあるけど、怖いんだよな。キノコ。めちゃめちゃ、なんか小さい頃ね、なんかね、知り合いのおばさんと、キノコを詳しいおばさんが行ってね、山行ってさ、トッパーに入れて、なんかヨーグルトかなんか入れてね、それ食べてたんだよね。なんか、なんつったかな、とりあえずキノコ取って、山のキノコ取ってくさ、今考えたらめちゃめちゃ怖くない？俺よく食ってたんだもんと思うもん。だお母さんとそのおばさん仲良くてキノコよく取りに行ってたんだよね、山にね。で、俺もそれついてって取って食べてたりとかしてたんだけどさ、今考えたらめちゃめちゃ怖いよな。でも、キノコマニアっつうかキノコ詳しいおばさんだったから大丈夫だったから。で、次が最後のやつなんだけど、パッと見なんかアポロみたいだよね、形。本物の方がなんかアポロっぽいんだよな。本物の、あの、写真、俺本物見たことないけど、あの写真ね、ネットの画像の写真のアポロっぽいんだけどさ、これ全部刺すんだね、これだけね。これだけ全部刺す仕様になって、これがあの、チシオタケっていう、名前がチシオだからね。あのね、なんとね、傷つくじゃん、ブシュって。そしたら赤い液体が出てくるんだって、血流すみたいに。チシオタケすぎね。あ、しかも再現してんのかな、これ。なんか、え、なんかジュボってなってね。血、え、なにこれ再現してんのかな、傷がついてるように見えるぞ。セッティングするとね、こんな感じになりますということで。これやっぱ傷つけてんのかな？傷がつくとね、赤い血が流れるということで、これ再現してない？これ。え、すごいね！これ再現してるわ！いや、別にね、あの、このブックレット、説明書っていうか、ブックレットには、
組み立て方しか書いてないんだけれども、土椒茸の組み立て方、土椒茸、椎茸、若草茸、ささくれ一茸、裏紫に卵茸、この全部で 1,2,3,4,5,6,6 種類で終わりなんだけど、シークレットとかじゃないよね、これね。ちょっと傷ついてるもんね。これ傷だよね。すげえ再現してるわ。これ絶対そうだよ。特に何も書いてないけど、ジュバってこう、ね、血潮竹は、やっぱ赤い液体を流すっていうのが特徴的だから、ちょっと切り込み入れとくかと。で、赤い血が、ね、こうグラデーペイントになってるもんね。すごいね、これ細かいわ。素晴らしい、素晴らしい。でも、血潮竹の特徴知らなかったから分かんないだろうね、きっとね。これなんでこれ、なんかペイントミスかなって思っちゃうかもしれないけど。多分、てか絶対そうだと思う。血潮竹の特徴。傷がつくと赤い液体が出るということで。それを再現してるんだと思う。おー、最高じゃん。で、これで全種類揃ったので、並べると、もう何も言うことはねえな。もう何も言うことはない。ただただ見よう。この素晴らしさを。素晴らしきキノコの立体図鑑を。ほほほほほ。ぽー、やばくねこの、これ。いや、これは素晴らしいわ。キノコ立体図鑑、このマジこれ欲しかったんだよね。いやー、素晴らしい。あの、椎茸がやっぱ一番欲しかったんだけど、他のやつも最高だったわ。めんつ。ぜひね、みんなもゲットしてみて、キノコ好きな人は。キノコ並べてみるだけでグッとくるよ。俺はちょっとね、あの、改良を加えようかなと、個人的に。ちょっとカエルとかをね、乗せたりとかして、ちょんとね。山椒とかもちょっと合わせて。いや、でもいいサイズのあるかな。ちょっと、ね、ちっちゃいからね。それに合わせたカエル。キノコに合わせたカエルだとかなりでかくなるから、まあ、それで、まあ、いっか。ちょっとサイズ、ちっちゃい小人とか置いてもよくない？ちっちゃいさ、この小人のフィギュアとか置いてもなんかいいような気がするが、アリ人間とかね。ちょっとそういうので、ね、改造しようかなと思っておりますね。ということで、今回はキノコ立体図鑑第2弾のね、開封レビュー動画でした。もうこのガチャマジでおすすめだから、みんなもぜひゲットしてみて、これいいよ、本当に。あと自分の改造でさ、こう基地にしたりとかね、こう、キノコの基地軍なんかこう、武装したりとか、そういうのもしても楽しいと思うしね、幅が広がるよね、夢がね。それではまた次回、次のガチャの開封動画でお会いしましょう。最高のキノコガチャだったわ。素晴らしいな。でもやっぱ回廊来たくなるよな。絶対。これ卵だけイコール回廊なんだよね、もうね。俺的にあのシリーズのせいで。いや、素晴らしいわ。血流してるもん、マジで。ほら。これ、血潮竹。絶対そうだ、これ。血流す特徴を捉えてんだな。あと、インク状に溶けてるところも再現してるしね。完璧だわ。素晴らしかった。次の第3弾もめっちゃ楽しみ。早く出してほしいね、第3弾。